まさに食糧危機真っ只中なの。3食芋食べればいいって農水省の試算に出てるけど、そんなんでいいのかと。我々学校給食で子供を餌食にして占領政策をやられて、我々は貿易自由化を強要されてきた。どうも皆さんこんばんは。今ご紹介いただきました鈴木信弘と申します。今日はこのような機会をいただきまして誠にありがとうございます。それから食の戦争をみんなで買っていただきまして、2013年に出た本ですけども、またですね、文春新書の1位に返り咲くというですね、まさに皆さんのおかげで、ありがたく思っております。食の戦争はですね、まさにアメリカの政府の後ろにいる巨大企業が、日本をターゲットにしてですね、貿易自由化しろと、そして安くした食料で安全でない食料をですね、どんどん日本に売り込むというですね、その戦争に日本が負けた歴史を書いたものです。まさに日本の、食料農業の市場というのは、アメリカのですね、最終処分場、余剰農産物の最終処分場、そしてアメリカの危ない食品の最終処分場に日本人がされているというですね、この現実が、我々を、長く苦しめて、その最終段階に入ろうとしていると、そういう時にですね、今大変な問題が食料の世界で起こってますよね。私クワトロショックと呼んでますけども、まずコロナショックがありました。それからですね、異常気象も大変頻発すると、それから中国が、食料を爆買いし始めてます。そういう時にね、日本にはもうなかなか食料や生産資材が入ってこなくなってきてるぞと、どうしようと言ってる時にウクライナ紛争がとどめを刺してですね、これでますます日本に食料や、その生産資材がもう入ってこないと、そして中国と、頑張っても買い負けして日本には売ってくれないみたいなね、そういう状況が、強まってるというのが今の状況ですよね。だからもう食料危機が迫ってんじゃなくて、もう食料危機の真っ只中に我々いるんだということをね、きちんと認識しなければいけないなと思います。実際、2008年の、食料危機と言われた時よりも、小麦などの値段はですね、それよりも一度高くなっちゃってるんですよ。まさに食料危機真っ只中なんですね。それから今回特に問題になったのは、化学肥料の原料の銀やカリウム。これは 100% 日本は輸入に頼ってるんですけども、中国がなかなか売ってくれなくなってきてたんですね。中国がから一番輸入してたんですけど、で、そして困ったなと言ってた時にウクライナ紛争が起きて、でウクライナとかロシアはベラルーシとかあのあたりもその肥料の原料の大生産国なんですね。そうするともう一気にですね、日本に、化学肥料の原料が入ってこなくなるという状況が出てきて、もう業界ではですね、今年の化学肥料は農家さんに供給できるけれども、来年の化学肥料はもう、ないかもしれないという状況まで来てる。そしたらですね、普通の農業だったらもう作れないわけですよ。これが我々が置かれてる現実なんですよね。それから例えば野菜の種もね、コロナショックの時にえらいことが分かった。野菜は国産率 80% と高いじゃないかと言いますけども、実はその種は日本の種会社さんが供給してくれてるけど、種の9割は外国の畑で種取りしてるんです。してもらってる。だからコロナショックで物流止まって、種が入ってこないぞ、騒ぎになりました。ね、なんとか今のところ回避できたけど、本当に種が止まったら、野菜の国産率 80% だけども、実質的な自給率は 8% まで落ちちゃうわけですよ。これが我々が置かれてる現実ですね。それから、畜産の餌はもうね、トウモロコシ 100% 輸入なんですからね。だから、例えば鶏の卵が 96% ね、自給してるって言うけど、頑張ってますよ、日本の農家さん。でもね、餌止まったらね、自給率 10% ぐらいまで実質落ちちゃうわけでしょ。こういうことが、ね、コロナショックでも、身に染みて分かって、で、さらに、ウクライナ紛争で、もう非常に厳しい状況がね、深刻化してると。いうのが今我々が置かれている状況だと。で、その時にじゃあ国産でどれだけ賄えるかって言ったら、なんと自給率、我々の体のエネルギー、カロリーの 37% しか我々は国産で
作れてないわけですよ。ってことは物流止まったら日本人増えるんです。多くの方が。このね、飢餓に直面する。ね、兵糧を止められたら兵糧攻めで日本は戦わずして負けてしまうというね。こういう状況に我々います。ですので、高村光太郎さんも言いましたが、食うものだけは自給したい。それなくして真の独立はないと。まさにその通りですよ。で、日本は本当に独立国と言えるのかっていうことが今問われているわけですよね。で、そういう状況を作らされたのは、まさにアメリカの占領政策で、余剰農産物でアメリカの日本人は食べていく国にするんだと、農業はどんどん弱くしていけばいいんだと言われて、我々は貿易自由化を強要されてきたと、そういう歴史の中でですね、こういう状況が、まあ、進んだということですね。それから国内的には自動車で儲けてそのお金を貯めて食料を買えばいいんだという政策が行われてきました、ね、そのために農業は犠牲にするんだと、差し出す生贄ということで、我々は、農業を犠牲にして、自動車などの輸出を増やしてきた。それで今でもですね、今物が入ってこないと言ってどうするかと言ってる時にですよ、食料が、ね、経済安全保障だと、ね、お金を出して買えばいいんだとまだ言ってるんですよ。いや、お金を出しても買えない時にお金を出して買えるということを前提にした経済安全保障は何の役にも立ちません、ね、このことを考えないといけないのにですね、さらに経済学者の多くは何言うかというと、そうだと、もっと貿易自由化を進めて、そして物流を増やせば物が入ってくるじゃないか。だから貿易自由化をさせられて、ね、そして農業を潰されたから、いざという時にね、我々食うものなくなってんだから、なくなるんだから、もっと貿易自由化しなさいって、何論理破綻じゃないですかということをですね、言わざるを得ないなということなんですね。で、だから今はやっぱり足元見つめ直して、国内の食料生産力をしっかり高めなきゃいけないということを議論しなきゃいけないのに、さっき言った通り経済安全保障は出てきても食料安全保障とか食料自給率という言葉が真剣に全然国会の場でも議論されてないっていうね、異常な状況が今ある、確かにもう世間的にはね、いろいろ、皆さんも心配になっている方は増えてて、この間日経新聞さんもね、これで食料止められたらね、校庭とか芝生を剥がして芋を植えてね、3食芋食べればいいって農水省の試算に出てるけど、そんなんでいいのかと、いう話が、出ましたし、日経新聞さんのあの番組のテレビ東京さんのワールドビジネスサテライトでも私も出演して、こういう、ね、ことで日本は持たないよと、日本という国が、ね、独立国としてこのままでは持たないんだよという話をね、日経新聞さんの方でも、やってくれるぐらいにはなってるんですけどね。ところが、国会議員の皆さんが何考えてるのか全くですね、そういう議論が行われてないっていうのがですね、今の不思議な現実だと思います。で、さらにですね、議論しないだけならまだしもですよ、今この国内の生産力を高めなきゃいけない、生産基盤を強化しなきゃいけないって言ってるときに、なんと、ちょっと在庫が増えたから、米作るなと。それから牛乳絞るなと。ホルスタインの牛を殺したら5万円払うよと。違うでしょと。今ね、生産基盤を壊したら、これ以上農業を潰したら、ね、我々危機に乗り切れないんだと言ってるのに、コロナショックで在庫が増えたから、それをね、なんとかするために、そういうふうにして、ただ作るなと。違うでしょと。コロナショックで在庫が増えたのは、食べられない人も出てね、それで本当は買いたくても買えない人が増えてんだから、海外はどうやってるかって言ったら、政府の責任で、しっかり米や牛乳、乳製品を買い取って、困ってる人に届けて、在庫を吐かして、そして、消費者も救って、農家も救ってるわけですよ。これが世界の常識なのに、日本はそういう政策を一切やらないで、ただ作るなと、絞るなと、そういうことを言ってるっていうのが今の状況ですよね。で、もう農家さん本当大変なんですよ。で、国産頑張ってくれってみんな、思ってるかもしれないけども、今だって燃料の価格はね、暴騰してるでしょ？肥料の価格も暴騰してるでしょ？それから、
餌も暴騰してるでしょ、生産資材はもうものすごい値上がりの仕方をしているのに、なんと米だって牛乳だって価格は低いままなんですよ。輸入の原料で作った輸入食品は値上がりしてるのに、国産のね、農家さんの、原料、飼料、資材の価格上がってるのに、農家さんの価格は一切上がらないっていうね。こういう状況で農家さんは大赤字なんです。だからもう本当にね、今国産を増産しなきゃいけないって言ってる時に、農家さんはもう今まで以上に潰れそうになってるんですよ。で、このような現実がね、放置されてるっていうことは、とてもですね、日本の国を独立国として守るためには、私はこれ以上放置できない、極めて危険な状況じゃないかと、いうふうに思っております。だから、もっとね、農家さんの赤字も他の国のようにちゃんと、補填したりね、もっとじゃあ学校給食に地元のいい食材をもっとどんどん使うのに、公共調達で予算つけましょうねとかね、そういう話を、しようとしても、それに、私の試算では例えば農家さんの米の、赤字部分を補填するのに3500億円年間かかります。そうすると財務省さんはそんなお金どこにあるんだとね、言って、農業予算は 2兆円でもう決まっててね、もうほとんど動かせないんだからできるわけないだろうって終わっちゃうわけですよ。そういう話じゃないでしょうと。食料こそ防衛ですよ。国を守るには食料がなければ何もできません。だからアメリカのね、ポンコツな武器買うのに F-35-147機で 6.6 兆円使ってますけども、それは武器も必要かもしれませんけども、そこにそれだけ使うんであればね、食料にももっとちゃんとお金使いなさいと。まさに安全保障の要としての、食料というものに対して、もうちょっときちんとね、大枠の安全保障予算をだから決めて、農業予算じゃなくて、農水省予算も学校給食の文部科学省予算も、防衛予算も全部ひっくるめた、ね、安全保障国防予算としてこれをしっかり組んで、食料もしっかり支えると。他の国のようにね、日本は過保護だ過保護だって農業が言われてるけど、あれも真っ赤な嘘で、自動車の輸出を伸ばすために農業を生贄にするためにメディアを使って、その関連の方々が徹底的に農業過保護論を展開して、日本の農業 をですね、解放しなきゃいけないと、規制緩和しなきゃいけないっていうふうに国民にすり込んできたんですね。実は、日本の農業農家の皆さんの所得に占める補助金の割合は、増えてきてても3割程度なんです。ヨーロッパではですね、100% 当たり前なんです。まさに、農業を守るということは、食料生産を守るということは、国民の命と健康を守り、コミュニティを守って、国土と国境を守ってるわけですよ。だからそのためには、しっかりと食料農業を支えるのに、国が責任を持つと。これが世界の常識なんですが、日本はそれがですね、全く通用しない非常識な国になっているということをですね、考えないといけないなと思います。それと、もう一つ冒頭で言った、その、アメリカからのですね、その食の戦争攻撃は、量だけの問題じゃなくて、質の問題、安全性の問題ですね。日本に、安全でない、ものを、つまり危ないものは日本に持ってけと、日本人に食わしとけっていうのが、これが常識になっちゃってるというか、戦略になっちゃってるってことですね。例えば、牛肉の例だけ挙げますけどもね、牛肉を、作る、牛を肥育するときに、アメリカではエストロゲンというですね、成長ホルモンを注入します。エストロゲンは乳がんの増殖因子と言われてて、日本では国内での使用は禁止されてます。だけども、日本はアメリカが怖いから、輸入はザルにしてるんですよ。ですので、で、EU は国内でも使えないし、輸入も禁止、輸入品についても禁止してます。してます。そうするとですね、世界中の国が使い分けるわけです。EU に売るときは、そのエストロゲン注入しないで、ちゃんと、
ホルモンフリー牛肉を売るし、日本は OK だから、日本にはその、他では売れない危ない肉を日本に売ると。で、アメリカ自身もですね、最近はホルモンフリー牛肉の消費が伸びてきてて、アメリカ国民はホルモンフリーが食べたいと、言ってそっちの需要が伸びてると。でも生産者さんはまだ、ミミピアスでエストロゲンを注入した生産の仕方もやっとると。そうするとそれはどこ行くかと。あ、日本人に食わしとけって話です。そうやって、世界中のですね、危ない食品が日本は、アメリカ怖くて基準緩めてるから、日本に持っていけばいいじゃないかと。農薬もそうですよ。EU で禁止になった農薬が日本は緩いから、禁止農薬日本に売っとけって、ね。こういうことになるわけですよ。